梶ヶ谷拓哉です、本日はですね、なんと5冊目の著書、超すごい iPhone が、発売になりました。ありがとうございます。ありがとうございます。本当にもう一番最初に本出す時もこの梶ヶ谷電気店の方で皆さんに報告させていただいたと思うんですけれども、これで5冊目が、出せます。本当に皆さんのおかげで、ここまで来れました。ありがとうございます。そしてですね、今までこの梶ヶ谷電気店見てですね、テクニックとかいいなとか思った方は、この超すごい iPhone の方にですね、その技術がより凝縮されておりますので、こちら手に取っていただけると幸いでございます。で、内容としましては、今までですね、このすごい iPhone シリーズでいうと、こちらすごい iPhone という、まあ初代のものですね、これが iOS 11に対応している、本です。で、こちらが、もっとすごい iPhone という、まあ、一つ前に出てた iPhone の本なんですけども、これが、iOS 12、10に対応ですね。で、この超すごい iPhone は、iOS 13に対応した本になりますので、iPhone 11シリーズが、現行でいうと今最新機種なんですけども、11シリーズはもちろん、iPhone 6S 以降の方は、アップデートをして最新版にすればこの本の対象になりますので、ぜひ iPhone 6S 以降の方はこの本をご購入いただければ、皆さんが本当に今日から使えるテクニックが手に入るんじゃないかなと思います。で、もう一つ、この本をですね、梶ヶ谷電気店、ご覧の皆様にですね、すごい iPhone シリーズとして、皆さんが、いつこう書店に行っても、最新版の、すごいシリーズがあるっていうようなことをしたいと思いますので、ぜひ応援の意味もですね、込めてご購入いただける方は、書店とか、ま、全国のネットショッピングとかで、ご購入いただけると、大変助かります。で、内容としましてはですね、今回からですね、10個の動画、10個というか、まあ個数で言うと10個なんですけど、ここに、動画解説付きっていうあの項目がありまして、ここの QR コードを読み取ると、動画を見れます。なので本で、内容を確認するプラス、動画でこんな感じで、説明することもできますので、すごくあの、まあ、今までとプラスさらにこう充実した内容になっているかなと思います。で、今回で言うとキャプチャーですね、読ませていただくと、まずあの iPhone 11シリーズの特徴を説明しておりまして、その次は、機種変はこれでバッチリ iPhone データ移行テクニック、最新版という形で、まあ、機種変更の時に、どういうふうにデータ移行したらいいんだとかバックアップ取ったらいいんだとかっていう悩みを悩む方多いので、ここで一つまとめてます。一番最初に。で、次が新型 iPhone& 新 iOS 対応、新機能テクニックという形で、前回の、例えばもっとすごい iPhone とか、すごい iPhone とか買われた方もですね、この iOS 13になったことによってできる機能というのをここに、凝縮しましたので、これも、皆さんにぜひ読んでいただきたいなと思っております。あとですね、チャプター3からは、まあ、前回の内容をおさらいしていることもありますし、まあ、ぜひこれはあの本当に必須のテクニックなので、もう一つ残らず全部覚えていただきたいっていうものを入れております。で、このページの中で出てくるあのキャプチャーですね、スクリーンショットは、全て取り直しをして、iOS 13用に、全て構成し直しておりますので、なのでもう全部最新版としてご購入いただけます。で、チャプター3に関しては、脱初心者を目指せ知っておきたい基本テクニックという項目で、チャプター4がみんなに知ってほしい iPhone 芸人におすすめテクニック、5大切なデータもこれで安心 iPhone 防衛テクニック、6素早い操作が上級者の証 iPhone スピードテクニック、7、手抜き操作もお手の物 iPhone でズボラテクニックという構成になっております。で、途中途中に iPhone 芸人楽屋話という形で、ちょっとまあ僕の小話とかですね、コラムみたいなものも入れさせていただいておりまして、こんな感じで、もう全編カラーになっておりますので、非常に分かりやすいと思いますので、ぜひこの動画をご覧いただいた方は、すいません、なんか急に大きな声出したのか、これあの今新年あの一発目の収録なんですけど、あの年末年始そんな大きな声出してなかったのか、もう喉が今ちょっと一回あのギューってなりまして、あのちょっとこの後声がちゃんと出るかどうか分からない状態で話します。で、この、超すごい iPhone に関しては、現在ですね、この収録日現在は、Amazon のベストセラー1位になっておりますので、ぜひ、このタイミングで皆さんに、ご購入いただいて、さらにですね、このベストセラーを長く続けて、まあ、今まであの4冊
4冊とか、まあ iPhone の方で言うと、3冊、出版して、これが4冊目になるんですけども、iPhone の方で言うと3冊、全部が、増刷になっておりますので、ぜひ、これも増刷にしていただいて、次につなげたいなと思っておりますので、ご協力もよろしくお願いします。あとですね、このタイミングであれなんですけれども、かじがや電器店の動画、チャンネル登録者数が、9万人を超えました、ありがとうございます。ありがとうございます。本当に、ついこの間なんか1万人行きましたとか、なんかそういう話をしてたような気がするんですけど、もう9万人あれよあれよという間に9万人になりました。本当に皆さんのおかげになって、と思っておりますので、でこう話をするんですけど、かじがや電器店の、登録者は、まあ、傾向としてですけれども、僕にそんなに興味がないんですよ多分テクニックに興味あるんですけど、僕にそんな興味がないので、いつも登録者何万人ありがとうございますみたいな動画上げるんですけど、再生数めちゃくちゃ少ないんですよ。なのでこの動画もそんなにいかないんじゃないかなと、逆に言うとこの動画を見ていただく方は、本当の、かじがや電器店の、まあ、ファンなのかなというふうに思っておりますので、ぜひこの動画を見ていただいた方は、まあ、チャンネル登録 もうしていただいている方ほとんどだと思いますけれども、チャンネル登録まだしてない方はしていただいて、であともう一つですね、まあ、これはまあ僕がいけないんですけど、ご質問ご意見、くださいって言うんですけど、今のところ全然答えてないですで毎回この登録達成しました、これからよろしくお願いしますっていう時に、意見は読むようにしますみたいなこと言うんですけど、読めてないです、はい。まあ、2週間に1回っていう動画のこう公開スケジュールなので、いろんな新機能を説明していたら意外と1年すぐ過ぎてしまうみたいなことがあるので、紹介してないんですけども、どこかでタイミングを設けて、今年中にこのペースでいくと今年中、まあ今年中も何 もう本当に早いタイミングで、10万人いきそうだと思ってますので、10万人行った時に何か、皆さんに還元できるようなことがあれば嬉しいかなと思っておりますので、そちらもぜひチェックしていただいて、であともう一つ、お願いばっかりで申し訳ないんですけど、過去の動画もし見る方は、今までがこの高評価ですね、高評価のボタンを押してくださいって僕は言わなかったので、結構動画によっては評価が全然こうついてなかったりとかするので、ぜひこのタイミングで過去の動画もし見直して、あこの動画良かったなっていうのがあれば高評価のボタンを押していただけると幸いでございます。こんな感じでですね、かじがや電器店の方では、iPhone とか家電製品全般の情報を提供してますので、ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いします。ではまた。